孤独の中で生まれた子供たちよ、ハウス・オブ・ハースで元気に育ってくれ。勉学と武術の稽古に励み、他の兄弟たちに勝って国王になるんだ。はあ、ペルベーレは来てないのか。お母様、あの子は自分の雲のお葬式中です。まったく、また呪いだね。クリーブ、見に行っておくれ。はい、わかりました。ケーキを持ってきた。いるかな。クモはケーキを食べない、知ってるだろう。だよね。Sunbeams filter through the foliage. Flames grow up with immortal courage. And I hope you won't be chained by fate. Nothing to fear, so go alone. 本当の親子でも喧嘩するの？スネージの矢の夜空には虹色のオーロラが出るんだって。大きくなったら一緒に見に行こう。育ちの悪い花は早く切るべきだった。今になって枯れるとはおぞましい。そう思わないか。純真と善意が素敵な品格だ。だが何の役にも立たない。鳥は永遠に空を飛べない。もちろんあんたもだ。ある私が王の座へと導いてやろう。
お母様。あなたにも。無理。執行官をやったのはあいつか？女皇陛下のお言葉を伝える。その罪を許し新たな名を与えよう。鮮血の称号を受け継ぎなさい。哀れで狂気に満ちた呪われた召使い。ついてきたまえ。これからは私が君を育てる。厳しく冷徹なお父様となってな。